久保さん、今回一休さんにしましょうか。一休尊師さん。気にしない、気にしない、慌てない、慌てない。まあ、一休さんのアニメね、結構僕見てましたけど。久保さん、うまいっすね。人のこの感情の動かし方が。いいですよ、いいですよと。ああ、吉野さん、どうぞ、僕を気にせず、自由にやってください。一週間後でいいですよと。なんか、なんすかね。とりあえずうまいっすね。なんだろうな。まあ、とりあえずね、まあ、気にしないってことですね。あんまり気にしないってことでいいと思いますよ。まあ、気にすることがあるとするなら、僕が一番気にしてるのは売り上げなんで、売り上げが上がってんのか上がってないのかっていうね。売り上げが上がってないと、お金がないと、精神的にきついですからね。僕なんか商品売れなかったらね、飯食えないですからね。毎回、でもね、よく毎月こう、本当売ってるなぁと思いますけどね。よく売ってきてんな、みたいな。もう6年。そこだけは気にしてますね、売り上げは常に。とにかく売ってきました。とにかく。いや、今回もね、まあまあ、金曜日までが着金なんで、もうすでに決済していただいてる人いますけど、また、まあ、これからまたちょっと、お問い合わせしていただいた人にワンツー動画撮って送って、金曜日までの、あれなんで、まあ、全体配信で、決済明日までですよ、みたいな、ちょっと撮ってくるんですけど、あと2本ぐらいか。まあ、気にしないことと気にすることはやっぱね、分けた方がいいですね。お金のことは絶対気にした方がいいですよ。売り上げのことは。売り上げのことはね、気にしないとね、やっていけないですからね。なんかね、久保さん、ここアパなんですけど、アパホテル泊まって5000円なんですよ、ここ。5000円で、すごくないですか？広い。なんかやたら広い、ここ。温泉もついてるんですけど、ここのアパ。アパホテルのこの女性、まあこれね、今日、これからこれ、これ、強運というタイトルをいただきまして、これで動画撮ろうかなと思うんですけど、ピンチをチャンスに変える実践強運と。これちょっともう、あ、これやん、みたいな。動画のテーマ、今日これでいきますよ。いやー、一休さんですね。いってらっしゃい。